もう嫌だ！カズマ、一旦落ち着きましょう。ね。助けていただきありがとうございます。さて僕たちはですね、あんたたち異世界人よね。本物に会えるなんて感激だわ。世界を作り変える力？いやいや、まさか。それに朝比奈さんは未来人で、小泉は超能力者、長門は宇宙人だって。いやいや、まさか。正確にはこの銀河を統括する情報統合四年体によって作られた対有機生命体コンタクト用ヒューマノイドインターフェース。なるほど、さっぱりわからん。まあお気になさらず。それで今回僕たちがこの世界にやってきたのは、鈴宮さんの力によるものと思われます。いや確かに圧がすごい、ちょっと変わった子だとは思ったけど、世界を移動するってまさか。俺も最初はそう思ったけど、事実だ。まあある日は自分がそんな力を持ってるなんて思っちゃいないけどな。鈴宮春日が自分の能力を自覚してしまうと、予測できない危険を生む可能性がある。つまり春日に自分の能力を気づかせちゃダメってことか？なんかめんどくさいな。そういうことならうちの奴らには言わない方がいいな。なんかポロッとバラしちゃいそうだし。そうしていただけると助かります。それに世界を作り変えられるということは、世界を滅ぼすこともできるということです。だから大きな影響が出ないように、私たちは鈴宮さんの心の状態を気にしてないといけないんです。それなら春日の機嫌次第でこの世界がなくなるってことじゃないか。ふふん、 SOS 団の力すごかったでしょ。やるじゃない。この調子でじゃんじゃんクエストをこなしちゃいましょう。そしてお金を稼ぎましょう。任せて、モンスターを倒すのって楽しいわね。ちょっと敵と戦ったくらいで満足すると思ってた俺がバカだったよ。お前も大変なんだな。いつもあいつらに振り回されてる身として気持ちはわかるぜ。緊急警報、緊急警報、冒険者の皆さんは至急正門に集まってください。高レベルのモンスターが大量に発生しました。ねえ、どうしてあんなに強いモンスターがアクセルまで来るのよ。私、戦いに明け暮れる生活なんて嫌なんですけど、のんびり暮らしたいんですけど。こちらの方たちに迷惑をかけるのは本意ではありません。とはいえ鈴宮さんの機嫌を損ねるわけにもいきませんしね。みんな行くわよ。全員突撃。よくわからんが、どうやらお別れみたいだな。もう？結局ドラゴンみたいなすごいモンスターと戦うとか異世界っぽい冒険はあんまりできてないのに。まあこんなもんかしらね。それじゃね、カズマ、アクア、メグミ、ダクネス。おう、達者でな。春日ってばなんだかちょっと寂しそうだったけど、本当にこれで良かったのかしら。おい、フラグみたいなこと言うなよ。世界も大変なことにならずに済んだし、キョンたちは無事に帰れたし、良かったじゃないか。ですね。
それはそうと、カズマ、おんぶをお願いします。今日はいろいろあったからな。早く家に帰って休むとしよう。まったくもう、私たちに隠してたことについては明日にでもじっくり聞かせてもらいますからね。へいへい。あ、春日たちに振り回されたせいで借金全然返せてないな。はぁ、明日からクエスト付けの毎日になりそうだな。この巣場、